ちょっと今日は気分転換で海まで来ました。例によってまたここもトンボ大量発生してんのよ。漆黒の翼がおりまして、こいつが夕焼け小焼けで鳴いてると、田舎としてはああ今日も一日が終わったなっていう哀愁漂う雰囲気が完成するわけですね。その正体はこいつですと。目が白くてちょっと怖いですね。昔の NHK を思い出す。カラスが飛んでます。ほらこの看板とかよ、風さんがこんなふーってしてるこういう絵、もう北風と太陽以外で見たことねえわ。キラーウェーブからビスピユッツがイたちを守ってくれてイエーってイエー。小魚が来るのを待ってる。ずっと一人でいるんですわ。もうダメや。どう見てもカラスの楽園や。めっちゃいい感じに飛び去っていくサギとともに、今日はさようならでございます。皆さんこんにちは、ハウルです。